先ほど佐賀市川添町で小屋一棟が焼ける火事がありました。今日午前10時40分ごろ、佐賀市川添町で小屋が燃えている、近くの建物に燃え移りそうと近くに住む人から消防に通報がありました。消防によりますと、木造平屋建ての小屋一棟が燃えましたが、現在鎮圧状態で、けが人の情報は入っていないということです。